今よ日もよろし。しくお願いしますね。金融とかいろいろと、どんどん崩壊して始めてますね。崩壊して、愛ちゃんなんか偉い。なんかあれやな。興味津々みたいになってきいたな。や、もう、だいぶ、要は、まっちゃんの影響を受けて、いろいろとニュースは見るようになってきたんですけど、金融っていうものを架空のもので運用してるという目線で見ると、もうかなり崩壊し始めてるなっていう、そんなので騒いでんだなっていうのがすごく感じるようになりましたね。騒ぐほどのことじゃないやろっていうのがようわかる。なんか、もう、いや、もうダメでしょみたいな、もう諦めようぜって思っちゃうんですけど、それでも騒いでるから、いや、もうなんか人間は恐怖をやるものだなというふうに、最近そういう目線で客観視できるようになりましたんで。イメージ的になんていうのかな、ゲームソフトの中の人たちがなんか右行ったり左行ったりしてるのを見てて何してんのって思う感じみたいな感まあまあ、じ。でも、その人たちにとっては、それが当たり前の世界になっちゃってるので、まあ、しょうがないんだろうなって、やっぱり、それこそさっき言ってた、前回言ってた依存じゃないですか。あれだよなと思って、結局、目の前のことしか見えてねえじゃんっていう、全体と見えてねえじゃんっていうふうに思いましたけどね、やっぱまあ、り。でもそれが人の差がっていうかな。だから気づいてる人は気づいてるんでしょうけど、やっぱりそれをどうしてもやんないといけない立場の人もいますからね。なんとも言えないんですけどね。だからまあね、まあこのいつも通りで今日も始めていきますけども、この動画の、趣旨みたいなやつって、やっぱり本質的なところとか、本当の事実とか、で視野を広げてみるとか、ある意味本質とか事実的なものが、分かってくるとか見えてくる的そうなだよね。でも、まあ、難しいと思いますよ。やっぱり、ものは、やっぱり、みんな分かってるんですよ、人間って、やっぱり。人間の本質のところで言えば、ね、宇宙から繋がってるんで分かってると思うんですけど、やっぱり、分かってても動けない人が多いよなってのはすごく思いましたよね。本質とか事実的なその話の内容になっていくと、まあどっちかって言ったら身も蓋もない話みたいな。なるほど。難しいんですよ。しかも、難しくて、ややこしくて、何やって言ってんの、こいつみたいな形になっちゃうので、正直、分かりにくい人は分かりにくいんですけど、ただ、よく思うんですけど、自分とってはもう、この前もね、交流会で、まっちゃんと話してるのが、見てる人もいて、話を聞くと、すごいねって言われるんですよ。僕にとっては全然すごいことしてるわけじゃないのに関わらず、すごいねって言われるってことは、まあ、そういうことなんだよなっていうのは、感じましたよね。なんかね、そんなこと、まあ、いい機会だと思いますよ、今回は。うだけ時代が大きくね、転換するときには、ね、せっかくなんで、まあそういうことに興味持ってる人もやっぱ増えてきてると思うし、ん。そうね。で、本当のところを知りたいっていう人とかも増えてきてるやろうし、で、これからどうしたらいいのかっていうのを、やっぱりこう、なんていうかな、いろんな情報をこう取りながら自分の行く道を考えていきたいみたいな人が増えてきてるんで、機会としてはいい機会やと思いますよ。もうこの機会しかないっていうのはね、ある意味逆を言うと、一生我々の80年とかね、それぐらいの人生生きてる中で、まあ、一生に一回のことですから、今回のこのタイミングは、みたいな感じだと思うんそう、で。やっぱりでも入れ替えだからこそ AI とかも出てきてるんだよなって思いますよね、やっぱりね。そう、ちょうどね。だから、この機会に皆さんがいろんなことを知るっていうことになってきてる、今回は。それはよくわかるでしょう。すごくわかりやすいし、いいタイミングでまっちゃんと話せるようになったなって。だから言って、俺ギリギリのタイミングで始めてるからね。もう本当ギリギリセーフですけど、まあ、あとはね、本当にわかりにくい番組をね、いかに多くの人に見てもらいたいなっては思いますけど、やっぱりどうしても分かりにくいよねとは思います、自分の中でも。今日前振りいる？いや、前振りはいらないっすよね。大丈夫だと思います。ただ、すごくね、いろんなテーマも僕考えてて、まっちゃんのやつも見ながら、聞きながら、話を聞きながら思ったんですけどね。究極論ね、幸せっていうのがすごく自分の中で問いかけてみたんですよ。幸せとは何かっていうのを。今日のテーマ、俺今日は何も聞いてないから、全く何が来るのかなと思って楽しみにしてんねん。幸せの定義って僕の中ですよ。いろんな定義があると思って。まあでも結局みんなやってることって幸せなんだけど、まあそれに気づかない人が多いと。すごくね。要は目の前の幸せに気づかないからそれを失う方がすごく多いなっていうのは思っていて。結局いろんなものにとらわれちゃってるから。ただ正直言っちゃうと、もう死に向かってるところなんで、もう生きるってことすらもう幸せなんじゃないかなっていうふうに僕はそう感じてるんですけど、
まっちゃんから見て何をもっての幸せなのかっていうのをちょっとテーマは何なの、この辺にくっつくテーマ、幸せって何だっけみたいな。そうですテーマは幸せとは何か、そもそも何だっけみたいなやつ、何だっけっていう、幸せって何、生きるために幸せって何だっけ、お金を稼ぐのが幸せなんだっけとかね、昔あったよな、CM で幸せってなんだっけなんだっけってあれポンズやったっけなんか。いやいや、でもよくないあれじゃないですか、僕で。なんでそのテーマにしようと思ってたのかっていうのは分かって、僕の中で、ね、定義があって、セミナーのあれなんですよ、その集客方法に、あなたは今幸せですか、お金を稼げば幸せな人生が送れますよ、旅行に行けますよ、それ幸せですよね、みたいな。そういうキャッチフレームあるんですよ、よく。はい、じゃん。はい。不幸って何？不幸、どん底、落ちる。だとな、不幸っていうのは、なんだろう、自分が想定されてないことが連続で起こって、しかもそれが最終的に、なんだろうな、繋がらない、途中で切れちゃう、関わりが切れちゃうこと。あくまで僕の定義になっちゃいますけど。いや、それでいいんですよ。いいんだよね。うん、僕って幸せな状態っていろんな人が繋がっている状態が幸せなんですけど、いや、不幸って何？不幸ってそれが断ち切ってる状態？何？友達がおらんようになった状態？友達というか、自分の積み上がってきてるものがなくなった瞬間っていうのかな。まあ、前回の話として依存やな。まあ、そうね。まだ復習できてないな。あ、やべ。かもしれないな。あのね、愛ちゃんは今不幸と、不幸なん？いや、幸せですよ、僕は。もう幸せいらんよね、もう。いや、なんか僕今生きてるだけで幸せになりましたもん、最近。でもな、昔はね、昔はお金を稼、まあ今でもお金稼ぎたいなと思いますけど、まあ、今日はいきなり俗か、俗っぽいとこが来た。うん、いきなりそうなんですけど、お金稼ぎたいとか、お金持ちになりたいとか、それは当然思うんですけど、それ以上に、それは置いといて、生きてるだけで幸せだなと思いますよ、やっぱり、うんうん、この環境で生きていて、この環境の時間を取ってるのはいいなと思いますよ。あのね、はい、幸福、幸せやったらごめんな、基本でも幸せでしょ。で、幸せになりたいと思ってる人がいますと、うん、じゃあその人は今幸せじゃないと思ってるってことよな。そうね、そうだと思いますね。そういうことよね、おそらくね。そういうことでしょ、うん、うん。で、自分が幸せじゃないと思ってるから幸せじゃないっていうことですよね。はい。で、自分が幸せと思ったら幸せってことですよね。まあ、そういうことでしょうね。それだけの話やと思いますよ、今日以上、みたいな。単純に、もう身の蓋のない単純じゃないですか、そんなのでもみんな、でもさ、まっちゃんね、あえて言います、否定しますけど、そうみんな思えないんですよ。思えない人が多すぎるんですよ。身も蓋もない話だけどな。そう。でもこれは事実なんですよ。事実ですよ。じゃあどうやって思えるようになるんですか、そうやって。今日は俗っぽいとこから行くよ、攻め方としても。わけわからんところをすっ飛ばして、ちょっと事実っぽいところから行くけど、でね、自分自身でやっぱりね、いつも通りの、いつも通りで、もうこれ、本当、いつも通りの話で、70億人いれば、70億人、その幸せなんて違うわけです。何を思って幸せです。これもう何、もう俺、100回目ぐらいかかって言ってんの。でね、だから、幸せっていう話も一緒で、自分の内側に問わないと分かんないんですよ、こんなん。はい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 。そうでしょう。違います？まず。まあ、まず間違ってないと思いますよ。今日は俗っぽいとこから行くからな。どうぞ。今、不幸だから幸せになりたいっていう人あんまおらんと思うよ。おそらく。いるかもわからんよ、うんうん。いるかもわからんけど、うんうん、幸せって何かって考えてるんやろうけど、自分の内観してない。内側見てないんで、うん、これも、前回の動画の愛ちゃんの不安で お金、うん、一緒やと思います。意味合いとか、うん。だから、もう幼稚的っていうか考えてることがあまりにも。要は、だから、うん、もし仮によ、今そんなに幸せじゃないと思ってて、幸せになりたいって思うんであれば、何をどうすれば幸せかっていう事実を認めていかないといけないわな、自分で。ああ、なるほどね。はいはいはい、そういうことでしょう。はいはい。もう一つ言うと、その、幸せを来るの待ってても来ないよねっていうのも、これも事実ですよな。はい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 、はい。わかるよね。わかりますね、はい。うん、じゃあ今日俗っぽいとこから行くよ、いきなり。うん。で、さっき言った、まあ、愛ちゃんいつもお金の話いつも出てくるけど、まあ今日はしょっぱなからそれ行くけど、うん、例えばね、
物質的な世界の中ね、この世の世界ね、我々の三次元世界のこの世の中で、どういう風にすれば自分のその生活的なものとか、心的なものが安定して死ぬまでを過ごしていけるかっていうのを踏み立てないといけないんですよ、やっぱり。その幸せに向かって。これ当たり前のことですよね。はいはい。例えばたまにお金の話だったら、宝くじ買うとかな。うん。なんか株で一攫千金狙うとかな。そうね。ビットコインで狙うとかな。そうね。そら一時的には価値はあるよ。うん、ただ、これ実際持続可能じゃないわけよな、そもそも。そうね。確かに。宝くじなんてそもそも当たるわけがないわな、こんなもん。まあ当たったら、そら普通にやつはあるやん。まあ、そうね。ただこれ、現実的じゃないことじゃないですか。うん、現実的じゃ全然ないですね。そうでしょ、はい、だから、じゃあ幸せ的な方向へ自分を持っていくには、自分及び自分の家族なんかを持っていこうと思えば、どういうふうに踏み立てるか、プログラムですわ、わかりやすい言うたら、うん。そのプログラムを組み立てて、実行可能な範囲でそこへまずやると。うんうんうん、で、一つ出来上がりましたと。うんじゃあまあ、また、なんていうかな、その変な感情入れんと理性を持って、次のプログラムをまた組み立てると。はい、そうですね。またできましたと。うん。で、それを持続可能なものを、持続可能なものをプログラミングしていくっていうだけの話なんやけど、はい。だから、なんちょったらええんかな。結局、そういうふうになるためにはどうしましょうっていう具体性の方向へいかんと無理やと思うんです。まあそうね、うん、で具体性の方向へ行くってことは行動を起こしてるってことなんで、そうですね、で皆さんどちらかというとそれはみんなに言ったら失礼なんやけど、考えてるんやろうけども具体性の方向へ動くかん、うん、プログラム組んで動いてない状態で先送りしてる状態、そうね、そうですね、多分そんな感じだと思うんですよ僕は、うん、イメージ的にね、うん、僕もそう思いますね、そうでしょう、はい、だから、うんまあ、人は必ず死ぬっていうのもこれも100回ぐらい言ってんねんけど、ついにね、ちょっと今日はね、言い方変なんですけど、やっぱ絶対死ぬっていうのはもう事実なんですよ。まあ、それはそうでしょうね。うん、おそらく80年ぐらいね、リミットここら辺ですよ。それは100の人もおるやろうけど。うん、健康的な生活しても80歳ぐらいがもう賞味期限やんか。実際のところね、これ事実ですよ。まあ、事実で間違ってないよ。うん、そうでしょう。うん、だから、そこからプログラムしていくってことしないと。はいはいはい。バイノちゃん間違って50歳ぐらいで上からなんか鉄の棒振ってきて頭当たって死ぬかもわからんけど。まあそれはそれでもさっき言った、なんていうかな、思いもよらない災害っていうことやから。はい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 。そうでしょう。そうですね。だから、こういうのはある意味不幸やと思うんですね。だから僕が考える不幸っていうのはね、意味合い的にはね、その天災地変な、これも避けようがないんですよね。その、うん、うんうん、その、うん、人工的な地震とかどうとか別としてな。地震とかな、うん。あとは、寿命で自分が死ぬとか。うんまあ、これ避けようのない事実なんですよ。うんうん、これ、不幸っちゃ不幸なんですよね、うん。でも、この事実っていうのは、不幸は不幸。これは受け入れないと仕方ないんですよ。これどうしようもないことを、ああだこうだ言って心配してるとたまにおるけど、地震来たらどうしようとか、来るもんは来るもんで仕方ないんですよ、こんなもん。いいですかね。うん、まあ、多少の準備はするっていうのは、これ人間のね、その、なんていうかな、人間の知恵になってくるんでね。はい。はい、はい。避け終わないものはこっち置いといて、はい、自分の知恵と自分のその頭を使って避けれるものっていっぱいあるじゃないですか、そもそもが。そうですね。はい。それをやらんと不幸だと言われても、みたいな話になってくるわけですね。そうですね。で、自分の内観、自分の内側を見て自分が幸せやと思うところを描いてプログラムして、それを実行するだけ、ただそれだけ、はい。はい。そうですね。うん。だから、やっぱ内側冷静に見てみましょうよっていうことです。感情入れないで。そうですね。うん。で、ある意味タイムスケジュール作るっていうのは大事ですよ。はい。死に向かっていってますからね。はい。ある意味僕言い方悪いけど、これ急がなあかんと思うよ、やっぱ。ああ、なるほど。うん、そんな来年とか再来年とか言っとったら、あっという間に終わってまうから。はい。だから、まあ今日は俗っぽいとこから言ってるけど、こういうのもひっくるめて、そういう、まあ幸せっていう話、ちょっと俗っぽいのはあんま好きやから、あれ、好きじゃないから、言い方言えねんけど、そういう結果的なものになる人ってやっぱり早いんですよ、動きが。何回も何回もそうやけど。
内観して決めれば即行動なんで、プログラムしてね。だそうなっちゃうわ、うん。自分が望んでんねんから。だからそれは実行不能かどうなんかっていうのはその人とによると思うんですよ。うんうんうん、そうでしょ、うん、うん。まあだから、まあそういう金銭的なとか、なんていうかな、うん、お金的な、ちょっとこの世の俗っぽい話だったら、もう5、6回前の動画かな。僕の、不動産の話ちょっと触れてるんでね、はいはい、うん、しましょう、こういう感じでっていうのあるんで、あれ金融やったかな。まあ、あれやったし、この辺に貼っといて、また。うんうん、わかりました。これ見てくださいと。うん、できるか、こう、それはそれぞれ、その人それぞれなんでね、何をやるか。うんうん、僕の場合はこういうふうにしてますと。はいはい。で、実行しましたと。はい。で、まあ、こうなりましたと。はい。いうだけの話なんですね。はいはい、うん。だから、そんな難しい話でも何でもないですよね。これ俗っぽいところで言うと。うん、はいはいはい。そうで、まあ、やることは単純ですね。はい。うん、ただ、そのごちゃごちゃにするからおかしくなるんですよ、やっぱ。精神的な幸福感と、物質的な幸福感って、うん、まあ別々っちゃ別々やけど、一緒っちゃあれに一緒なんですよ、心による状態になってくるわな。そういうことでしょう。はい、だから逆に言うとお金持ちが心に余裕あるように見えるんか、もともと心に余裕があるからお金持ちなんかどっちかようわからんねんけど、うん、僕から言いますと、もう今日は俗っぽいのでまっしぐらい行くけど、やっぱり余裕があるからっていうのはあるんですよ。金銭的に。これはもう間違いないと思うんですよ、うん。一時的にこれで稼げたとか、一時的にこれでいう財産築けたとかっていうのは、幸福感っていうのは結びつきにくいと思います。うん、ある意味、なんでかって言ったら、失うのを今度怖がるんですよ。うん、もっと増やそうと思ってやられるっていうことも結構あるんで。まあね、騙されると思いますね。騙されるっていうのはよく書くから騙されるってことなんだね。うんうん、まあ今日ちょっと騙されるの話ちょっと よくそれるけど、それも面白いから、うんうん。騙されるってね、やっぱりね、騙されたくないと思ってるから騙されるんですよ、あれ。面白いんだけどな、これ。うん、なるほどね、面白い。騙されたくないと思ってるから騙されてしまう。ことがあるんじゃないですか。で、騙されない方法って教えてあげようか。なんでしょう。うん。私を騙してって言うわけ、はっきり口で。あー、なるほどね。騙してくださいと。私騙されたい。どうしても騙されたい。お願いですから騙してくださいって言ったらもう騙すんで。はい。逆に、そう言ったら、いや、わかりました。じゃあ、あなたのことを騙しましょうって言って、こう、いろんなことやってくれんねんけど、はい、これ騙してますからって、いや、騙してくれてありがとうございますって、はい、あや、こちらこそどうも、みたいな。まあね、なんか気分的になんかおかしい話ですよね、本当。これ営業マン撃退方法みたいなやつ。あ、しょっちゅうやんねんで。やるんですか、あんまりこう、パッと見一元で、もうこれちょっとあんまりにも面白くない、面白い話してくれるとはいっぱい話すんだけど、面白くない話の時には私を騙してもらえませんかって言ったら、はぁみたいな感じなんで、お願いですから騙してって言ったら、いや、じゃあ騙しましょう、みたいな。いや、面白いですね、その定義ね。まあ、それはちょっと、次回に回しましょう。なんか面白すぎて、なんか、それだけで2時間、3時間話せそうと。まっちゃんの思考が面白いんだよな。初めて聞いて騙せ。まあまあまあ、まあまあまあ、それは話本当に取れるんでやめときますわ。うん、オッケー。で、何話しとったっけ、何やったっけ。だから要は幸せの幸福の話ですよ。うん、だから、ねえ、その、今日はまあ、俗っぽいところから入ったんで、やっぱりね、皆さんそれぞれが現実現可能っていうかな。うん。実現可能的な俗っぽいところで言うと、僕は本音で、うん、経済的なもんでいくと不動産やと思います、やっぱり。それも売ったり買ったり、売ったり買ったりじゃなくてね。うん。売ったり買ったりなんかちょっといずれえらいみゃおんで、やっぱり賃貸業をやっていくと。これは、うん、まあ、今日俗っぽいところ言うけど、ちょっとね、商業テナントなんかは結構難しいんで、いろんな、これプロじゃないとなかなかね、失敗することが多いんで、やっぱり住むところな、お家な。うん、マンションであってもアパートであっても一戸建てであっても何でもいいんで人が住むところですよ。うん、でお家賃いただきながらある意味社会貢献になってるんです、うんうん、でやろうと思えばできるんです。で、まあ、目いっぱい家賃下げてあげるとかな、うん、あるいはその内装とかそういうことひっくるめて、うん、そのなんていうかな、いろりつけてみるみたいな、はいはいはい、面白いこといっぱいあるわけよ、喜んでもらうためには、うんうんうん、もうこれは悪いことではないんで、まあ、うん、話で言うと、そういうのを取り入れていったらいかがでしょうかって、僕がいろいろやってきた中で、やっぱそれが一番いいですよ。う
本当。まあ、不動産がね。うん。うん、まあ、本業ある方でもね、横に不動産、賃貸業っていうのを少しやってみると。うん。うん。で、まあ、この不動産賃貸業に関しては、まあ、本当ね、これも、ちゃんとした勉強したかったら、コメントでいただけたら、うん。個別で、無料で、こんなズームなんかでも1時間ぐらい咲きながら、うん。いろいろこう、お話していくし、ちゃんとした僕の周りにいる業者さんなんかも紹介していくんで、なんかある意味、あれですよね。なんか無料のセミナーあった方がいいかもしれないですね。セミナーじゃない、個別でいいですよ。まあ、個別で。セミナーというよりも個別のね、どんな相談でもいいですよ。別にコメントくれたら。じゃあ、個別の、不動産関係の相談無料でやるので、よければ、うん、申し込みページだけ作っときましょうか、Google でね。なんかね、うん、その代わりやるよ。別に、本当時間あるときしか無理やからね。時間があるとき、全く時間あるときに気づく。まあ、大抵の、うん、そこら辺の本読むより簡単に教えてあげますよ。ああ、素晴らしい。はい。うん。うん、で、まあ、はい、あれやったらね、業者さん紹介してあげるんで、はい、うん、でこんな物件、これはダメ、これはいいと。いいですね。変なやつ持ってけへんけどね、うん、僕の周りの業者さんは。うんうんうん、まあ、そんな感じで皆さんがちょっとでもそういうような本業が、はい、まあ、一時的にうまくいかんようになったとか、はい、停滞した時期であっても、それがまあほぼほぼ助けてくれるっていうのは確実、うん、不動産っていうのはやっぱりね、まあそれはまた別途でやっていきますんで、まあ貼り付けておこうだと思います、はい、全然違うな、いつもとまともな人になってるみたいな。まともな人に見えましたね。ちゃんとしたビジネスマンに見えましたね。見てる方からしたらおっさん今日おもろないぞお前みたいな。まあ、今日はまともな話になりましたね。おっさんなんや、今日は、みたいな。あと、まあ、幸福、幸せって結局、やっぱりね、うん、安定した心っていうか、うん、やっぱりその瞬間、その瞬間、まあ、全体的な幸せっていうのもあるんやけど、うん、トータル的なね。ただ、やっぱり人の感情ってその瞬間瞬間の幸せじゃない的なもんなんですよ。やっぱどうしたってこれはもう仕方ないんですね。その瞬間瞬間っていうか毎日毎日を幸せにする行為って、はい、なんか自然の中で生きるとか畑やるとか、はいはいはい、なんかこんなんとか、そういう形じゃなくて、はい、やっぱ平穏な心っていうか、それを保つ、ね、自分自身でそれを整えていくっていうことやと思うな、やっぱな。うん、いやまあでもやっぱり、その自分の気持ち次第でやっぱり周りの環境変わりますからね、ガダリーとね。だからね、単純に言うとね、これ何回も言ってるんですけどね、あまりにも感情に揺さぶられないってことですよ、うん、やっぱりね、感情で揺さぶられて感情で動くと大体ろくなことないんで、どっちも右も左もな、はいはい、やっぱそこはね、やっぱり人間であってね、理性っていうか事実っていうか、そうね、うん、それはわかります。それはすごくその感情で支配されない方がいいですね、基本的にね。何にしてもな。冷静沈着で物事分析しちゃった方がいいでしょうね。うん、だから、まあ、例えば、まあ、コロナのワクチンなんかも同じ例でね、やっぱ怖いとか、どうしようみたいな感情がね、出ると、ああいうことになっていくし。だから常に、なんだ、客観視で物事を見るってことは本当大事だよなって思いますよね。客観、うん、まあ、客観じゃないんですよ。愛ちゃんいつも客観っていう言葉くれるんですけど、客観ではなしにね、事実を見れないんですよ。ああ、要は、その本質を見ろということだ。そうなんですよ。ああ、なるほどね。だから意図もあるけども、うん、そもそもこれは何なんだっていうもんですよ。ね、ああ、なるほど。そもそもその物質はこういうふうに見えてるけど、実際その本質は何なの、何が隠れてるんだって。意外とそれを隠してる部分もありますもんね。その事実と違うものが見えちゃってる部分もありますもんね。まあまあ、それは隠してるっていうほどのもんじゃないですよ。丸見えないけど、昔は。ああ、いや、そっか。それって結局人のメガネ、まあ色メガネじゃないですけど、かけることによって違うものに変化しちゃってるだけであって、まあ実際はってことかな。それは違うのか。やっぱね、これも同じです。感情っていう、そこに揺さぶられるっていう。やっぱり感情によってその見え方が変わるってことですよね。うん、だから。それは変わっちゃうってことだから、結局感情っていうフィルターが通るから、それによっての見え方が変わるんだけど、で、その感情を抜きにした本質の物質は、ちゃんと捉えろって話なんだよね。うん、だから、まあ、うん、それがひどなんです。まあ、前回の話は続くになってくるんですけど、うん、我々、動物じゃないんで、うんうん、そのために理性とか知恵とか、うんね、まあ知識じゃなくてな、知恵な、はいはいはい、感情に揺さぶられない行動をしていかないと、はい、例えばね、前回の動画の最後に言った、まあその恐怖と不安で人々をコントロールしてますって言ったよな、はいはい。でもこれも同じでね、やっぱあれも感情なんですよ。うん、負の感情ですわな、うんうん。
まあ、戦争もそうなんですよ。あれも感情同士のぶつかり合い。はいはいはい、正義と正義のね。はい、で、あと、何あるの？何でも、何でもかんでもそうですよ。ほぼほぼ感情揺さぶられてるわけですよ。うん、ああだこうだ。はいはいはい、はい。だから、例えば地震なんかがこれ今後起きるとしますよ。うん、はいはい。だから、その時に感情で、はい、ああだ怖いとか、ああだこうだ言うとったら死んでしまうからね、はっきり言って。そうね。うん。死んでしまいますね。だから、やっぱり大地震なんか来た時には真っ先に逃げなあかんわけな、これ。うん、逃げ、なあ、そりゃそうですよね。はい。まあ、その時にはやっぱ知恵がいるわけよな。知恵いますね。高い方に逃げんのか、低い方に逃げんのか。そりゃそうですよね、うん。風向きはどうなんかとか、どっちが逃げて、どっちが来たなんかとか、うん。ね、あっち逃げたらミスがあるやろとか。うん。うん、動物が持ってる、まあ直感的なもんと、あと知恵ですよな、うん。うん。それと、あとは腹をくぐるってことですよ。もう風向きってしまうと。うん、はい。どっちに行くかと。みんながあっち行くからこっち行くとか、そんな話じゃなくてな、覚悟決めると。で、地震が収まったと。うん。で、収まってから感情は、その後で感情なんか出しゃええんで、ああ、怖かったとか、うん、ああ、よかったとかな。うん。先に感情出るからおかしくなるんですよ、そもそも、うん。うん。だから、そういう、その手の知恵とか、そういうものを常にこう、しっかりとこう、機能させるっていうのは、やっぱり日々の学ぶとか。知恵を蓄えとくってことですよね。考えてることとか、うん、でその知恵を蓄、まあ知恵をこう、なんていうかな、磨くというか、その引き出しをにしようと思ったら、学ばないと、歴史とかな、うん、いろいろ言ってることを学んでいって、自分なりの解釈で、自分の人生に役立てていくっていう形になってくるんちゃう、うん、今日お前おもろないぞって、みんな言ってるんちゃうかな、これ、おいおい、おもろいこと言えよ、おいって。いや、あのね、おもろいことをね、言うのがすべてね、あの、バズるわけじゃないからさ、まあ、おもろいことっていうのは変わり者的な発言をしろっていう意味だとは思いますけど、うん、まあでもこれが、マスに向けた発言といったら、ベターな納得するような言い回し方ですよね。この世的な俗っぽい話でいくと、うん、さっき言った話です。ね、じゃあ、宇宙的な法則で話すと、じゃあ、何ですかよ。幸福？幸せ。幸せ。そう。今の俗っぽい一般論に過ぎないじゃないですか。じゃなくて、うん、じゃあ、全体上の本当に宇宙法則から見た中の幸せっていうのは何ですか？ないと思う。どういうこと？ないと思う。ない？そもそもそんなものは。ない、はあ、ない。あんた勝手に思ってるだけですから、みたいな。あんたって言ってる世帯もないみたいな。そんなものないよ。今、あーって思っちゃった。あーって思っちゃいました。もうマジでみたいな。いや、ないに決まってるやん、だって。その人が勝手に思ってるだけのことやから。幸せも不幸せも、なんだ、楽しいも苦しいも、ないよ。無ですか。無だから、宇宙的にはないね。そんなものない。勝手にやってるだけ、君たちがみたいな。確かになんですよ、うん、多分ね、多分じゃなくて事実ですよ。だから、うんうん、なんで勝手にね、自分たちでああだこうだ、幸せだ不幸せだ、ああだこうだ言ってるだけと思えば分かりやすい話ですよ。そんな法則も決まったもんじゃないんで、うんうん、ないんですそんなもん、うん、こいつらバカかと思ってるぐらいですよ、その主体から見ると。いや、俺はでしょ。じゃあ、こう見ようか、うん。宇宙の話出てきたな。ちょっと行くぞ。今日はギアサードぐらいまで上げていくから、ね、ちょっと何言ってるか分からない。上げていただいて、今の続きちょっと覚えといてな。忘れるから、どこまで行ったか。でね、愛ちゃん、1億年後にしようか。1億年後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 の子孫は、コンピューター技術なんかどんな感じになってると思う？もうバッと言って、どんな感じと想像。いや、そもそもコンピューターっていう人間が、もう脳だけが移行してきてる状態になってます。だから要は、体と脳がもう分散されてる状態。要は、今の思考がもうコンピューターにインストールされていて、まあ、いわゆるアンドロイドとロボットと人間とっていうのがもう区別できてない時代。ということは、言葉がなくなってる世界も。はい、なくなってますね。で、そもそもリアルなのか電子なのかが分からない状態になってると思いますよ。うん、1億年後ね。で、我々の子孫のその1億年後の生命体ってご飯食べてると思う？ご飯は、食べてますけど、でもそれはある意味選択ができると思います。食べたいというものを味わいたいって言ったら、それもある意味アミューズメントパークみたいな感じで、その必須ではないんですよ。ただ遊びの一つとして食べるという行為があると思います。
で、その1億年後の私たちの子孫って、宇宙船みたいなもん使って、あの宇宙空間出ていってると思う？まあ、それは出ていくというか、宇宙空間というか、そもそも、あの未来にも、未来とか過去とか、そういう干渉はできないんですけど、どこでもドア、どこでもドアでもないんですよ。ただ、行けることは行ける。見えるところは見えますと。見えるだけ。時空を超えてると思う？時空は超えてると思います。はい。ということは、1億年後のその我々の子孫って、はい、何人？宇宙人ですね。うん。で、なんかたまに目のでっかい、頭のでっかい、なんか体のちっちゃい、口のちっちゃい、耳ないやつおるやん。ああいうやつね。はいはい。あんな感じと思えへん？あ、そうね。結局、あんな感じ。いや、それこそ、あれすら全部デザインができると思いますよ。あれな、うん、我々の子孫って言ったら多分分かりやすいような気がすんねんな。あのね、全部思うのは、結局自分たちの表現の仕方って、自分たちで全部作れると思いますよ。うん、今って、もう、なんで生まれた体がある、それを体をいじるしかないっていう概念ですけど、そもそも体のデザインすらもデザインできるというか、そういう時代なんだろうなとは思いますけどね。1億年後。で、まあ、あと、その時空をね、本当超える、うん、時空を飛び越えれることができるんであれば、今の地球に来てるよな。うん、いますね。って。うん。そうよな。多分、この辺にいるんじゃないですか、もう。多分、いると思います。いるんですけど、それを僕から見ると、僕の中で見えないっていう魂のその、もので、浮遊して飛んでるだけだと思いますよ。で、うん、その、1億年後の未来のそういう人たちが、時空を超えて、なんかこう、私たちの世界をこう、はい、ゲームソフトみたいに、なんか育ててるみたいなんて、あると思う。まあ、そういう、あると思いますし、逆にそういう、正直映像作品もあるんで、なんとも言えないですけど、ありますね。なんかゲームソフトのキャラクターみたいな。あると思います。それは一つの、一つの方法っていうか、一つの仮説としてはあります。全然あると思いますよ。なんか育てていってるみたいなな。あります、あります、あります、あります。で、その人らから見ると、幸せと不幸せってなんだっけみたいな。この人ら何やってる面白いそもそもキャラクターみたいな。幸せとか不幸とか、そういう思考がないと思いますね。確かに。うん、ないね。なんでないと思う？ない、そもそもそれを、それがなくてもあっても関係ないから。そうそうそう。関係ないから。全く関係ないから。でも私たちも関係ないようになったらいいだけの話ですよ。だけどなんでか人間っていうのは関係があるように思っちゃうんですよ。ここが重要なポイントですよ。面白いやろ。面白いですよ。なんでこれ思っちゃうんだって思うのに、人間の差がですよ、やっぱり。いやだから我々はね、発展途中なんですよ。発展途中、うん、本当に究極の発展してるだけなんで。で、まあ、その1億年後の私たちの子孫のが、その、まあ、ゲームソフトみたいなもんを作って、私たちはキャラクターで動いてますと、世界中の人かな、地球かな、はいはい。で、その人たちから見ると、やっぱね、感情揺さぶられてね、戦ってるやつが一番面白いと思うんですよ。あっちこっちで戦争やってるやつとか。死んだとか、こっち強したねとかな。うん、で、一番嫌なんか、なんちゅうかな、その感情揺さぶられない人、のほほーんとやってる人、ゲームになれへんみたいな。わかるなんとなく。言ってますけど。だって感情揺さぶられないやつは、絶対勝負したくないですもん、めんどくせえもん。わかるなんとなく。わかるわかるわかる。やっぱりね、まあちょっと宇宙のとこから元に戻してくるけど、世界中、王様みたいなんとか、貴族みたいなんとか、昔からそうなんやけど、何千年も、はいはい。仏教徒みたいなんて結構嫌いなんよ。はあはあはあ、ああいう真理を悟ってるみたいな人だって、はいはい、もう一番かなわんのよな。はいはいはい、はい。よくが、なんか自我もなけりゃ、欲もなけりゃ、はい、感情も揺さぶられない人たちみたいな。で、その、世界に一つの神なんているはずがないと思ってると。この世の真理は無だと、はい。そもそも何もないと。はい、こんなんね、支配しようがないんだ、こういう人だって。やっぱり感情があるからみんな支配されちゃってるっていう、そのもっちゃんのもともと最初に言ってることですよね。要は支配だったり恐怖だったりとか、そういった概念も感情があるからになっちゃうからね、そもそもね。
だから、感情あるのは仕方ないね。感情を殺して、こう、のっぺらぼうになりなさいみたいな話じゃないねんね。うん。それをいかにコントロールするかっていうのが人ですよ、やっぱこれ。まあ、物の販売もそうですからね。全てにつながりますからね。結局、それ言われてちょっと思い出したんですけど、結局、動画の作るとか制作もそうですけど、やっぱり人の感情を動かすというのが、やっぱり大事って言われてるぐらいなんで、やっぱり感情っていうのは消えるものではないんですけど、自分でコントロールはすべきだなってのは思います。そうですか。うん。だから、やっぱね、その何かがあった時とかね、うん、で、まあ、何かが崩れていくとか、で、まあ、あるいは国がガタガタになっていくとか、はいはいはい、でもやっぱ感情吹き出ると、大体間違った方向行くわけ、やっぱな、うん。うん。で、自分自身に頼ってない状態、自分自身を信じてない状態になるから、人と同じ方にくっついていてエラーに合うとかな。そういうことになるよね。だから、結局なんか、そうなってくると、みんな思うのはやっぱり感情を消したいなって思うと思うんですよ。うん。これ、すごい、なんかまた俗っぽいことの質問になっちゃいますけど、いや、ズバリさ、まっちゃんがやってる感情を消すっていうのって、で何を習慣にしてるんですか。感情を消すっていう、その要は僕がやってるのは恐怖とか不安とか怖さの感情な。そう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 、うん、でね、これね、よりいつも言ってるように何にもなくなったら裸で草原で寝てますからみたいな、うん、まあそうよなぐらいのもんないって。だから裸で生まれてきてるから裸に戻るだけよねみたいなとか、はいはいはい、で、あとはやっぱり死への恐怖やと思うわ、ほぼほぼが、うん、うん、あれなくなったらどうしよう、これなくなったらどうしようっていうのもあるだろうけど、やっぱり一番大きなところは死への恐怖みたいな。まあでも死への恐怖の手前にあるんかな、やっぱりな。多分この世の中のこの、うん、この世の中のこのシステムっていうか構造的な中では生きていけなくなることが嫌みたいな。多分そうなんだと思いますよ。だからその中の削る方で俗っぽいことになると悩むんだよ。だからこの世の中の構造的なものの中では生きていけなくなるのが怖いみたいなやつってあるやん。要は会社クビになるとか、お金なくなるとか、ホームレスになるとか ね、 多分ね、そうそうそういうことです、すごいでしょ。これはね、ちょっとね、この不安と恐怖はありあったらあかんよ、まずマジで、うん、そんなそもそもありえへんもん。だって着るものがあって、食べるものがあって、あと水があって、あと何？屋根、雨風しのぐものがあったら生きていけるわけでしょ？どんなもんか。そもそも、なんだろう、みんな例えば、大前提に、ホームレスになりたくないっていうふうに思う思考の人って多いと思うんですよ。ならないよ。なれないと思いますね。まあ、なれない。よっ。ほど怠け者じゃない人にならないよ、そんなこと。言い方悪いけど。ああ、じゃあ今、ホームレスの人はよっぽど怠け者なんですね。怠け者じゃないしに、ある意味も諦めてるんちゃうかな。そうか、そっちの方が気楽か。あ、そういうことか。はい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 。そっちの方がもう気楽か。もう、まあ、めんどくさいと、俗の中は、と。なるほどね。だって、そんなご飯食べて済むぐらいはどうにでもなるよ、そんな。だって極端に言ったら、田舎行ったら家賃1万円くらいで住めるとかがいっぱいあるよ、はっきり言って。まあ確かに、そりゃそうだ、うん。海もあって、山もあって。あ、確かに。これからもっと出てくるよ、そんなもん。そうだね。そうか、そうだよね。だから結局なんでそのホームレスは東京に座るんだ、東京にいるホームレスは東京にいるんだって話ですもんね。そういうことですもんね。うん、そうだ。いや、だからもうやる気がないんでしょ。そうだ。それ地方に行くぐらいさ、ね、誰がしらお金支援ぐらいしてくれるもんすもんね。そりゃそうだよ。ああ、別にやる気がないよ。うん、だからやる気がないのはこれはもうどうしようもないからな。やる気がないんやから。あ、そうだよ。それその答えそうだよ。結局だってね、そうだよ。うん。だからそんな難しい話じゃないですよ。だから何にも食べて住むとこがあって。住むとこは食べれて。確かにやっぱり思う、やっぱりはね、やっぱり思ったのは、みんなやっぱり目の前のことをね、目の前のことを見すぎ、全体見ないと、やっぱり全体像、やっぱり、いや、だから、うん、そのね、その田舎暮らしが嫌とか、うん、虫が多いから嫌とか、コンビニないから嫌とか、飲み屋ないから嫌とかな、うん、ネオンが欲しいとか、多分英語やん、英語やん、英語やん、違うね、
それはそれで家やったらまた元に戻ってくればいいだけの話ですから、みたいな。いろいろ体験した方が人生良くないですかみたいな話よな。だから、何かの、そういうことがなかったら、そういうことってできへんやん。結局、それって、今あるものを手放したくないだけでしょって話、ね。だから、手放すっていうのも、うん、その何、自分から手放す必要はないんやで。そうね。自分からわざわざ、いや、いりませんって、こんなことする必要はないけど、なくなったらなくなったで諦めて、いや、こんなもんいいよね、楽しみやねってやってればいいわけやん。ほんで2年ぐらいして、あ、まあ飽きたね、またとか行きましょうか、みたいな。だそんなね、大げさに考えられそうなんよ。確かに。確かに。で、まあ、それご家族、子供おってね。で、はい、いや、子供が学校の受験やのにとか、もっと勉強せなあかんのにとか、奥さんは嫌がってるとか、そんな話もあるけど、それはそれで、いや、いいよね、こんなん楽しいよね、たまに、みたいな。いやいや、いや、はい、また戻りましょう、みたいなぐらいで、ええと、そんなの、人生生きてねえか、あれもこれもいろんなことやった方がいいでしょ、ぐらいに考えてないんちゃう？はい、そうですね。で、まあ、あと、まあ、その、まあ、それはその程度ですと、その程度の話よ、そんなもん。はいはい。で、あと死ぬ。これも、いずれ死ぬんやからと思っとったらええねんから、別に。ああ、やっと来ましたか、みたいな。いや、もうなんかすごく、思うんですけど、そうですね。もうそれしそうですねって言いようがないですよね。いや、だから、その、例えば病院行ってね、あなたが、バカボンのパパさん、あなたがんですね、と。あと3ヶ月、だいたいあと3ヶ月っていうのないしあったりする。ね、あれなんか追い込んでんのか知らんけど、焦らしてんのか知らんけど、あなたあと3ヶ月で死ぬと。いや、抗がん剤打ちますかどうしますか、明日からやないともう間に合いませんみたいな言い方してくるわけよな、これ。だいたい。毎回毎回。はいはいはい、でもね、これ恐怖ですわな。突然がんって言われて。いや、ね、あなたがんですよと。余命3ヶ月ですよと。抗がん剤打たないもう死にますよと。やるだけのことをやりましょう。僕も協力しますから。で、言うじゃないですか。はいはい。そんな協力って他人がするわけないじゃないですか。そんなもんそもそもって。そうですね。わからない。やっぱり思うのは、もう話聞いてて感じたのは、まっちゃんってもう天も上、天も地も見てるじゃないですか。上も下も見てるじゃないですか。両方ね。体験してるじゃないですか。もうだからね、全部体験してますよね。いや、だから、今のちょっと続きいくとね、うん、そんな他人の医者がね、初めて会った人にね、はい、あなたの命本気で救い、まあ、ただ救おうとは思ってんねやろうけど、思ってんねやろうけど、親族は考えてないっていうのをなんで理解できへんのですかねみたいな話ですよね。これ、お医者さんとか怒らんといてよ。だからね、その、なんて言うたらいいかな、その、がんですよって言われた瞬間に頭真っ白けになって、ガーンって、それこそガーンってなってやっちゃいますみたいなことになるわけ。でもやったらもう元に戻れませんみたいなことになるわけだ。だから、まあ、がんの話もそうやけど、私はいずれがんになるでしょうと思ってれば、ああ、やっと来たね、みたいな感じ。とか、まあ、あなた余命3ヶ月で死にますよと言われたら、ああ、やっと死ねるんだぐらいに思ってて、いや、抗がん剤打った方がいい。私も行きたくないですからって言って。楽しんで、楽しんで、もっとさらに楽しんで、この 3ヶ月は、じゃあ、なんていうかな、はい、奥さんと一緒に楽しんでいきますって言っとったら、うん、前も言ったけど、がん治るよ。そうね。で、そもそもそれ、がんなんかどうかもわからんから。そうだね。わかるわかる。言うてみるわかるでしょ、わかるわかる。病気、病は気からって言ってね。うん、わかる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 。で、私、医療機関が余計わかるんよ。やっぱね、心が病んでる人は病気になるんで。心はね、そうね、心次第ですね。だから食べ物はあるんやで、食べ物はあるんやで、食べ物は大事じゃねんで、大事じゃねんけども、心も大事なんす。うん、やっぱ聞かないな、心から。いや、やっぱり心が豊かだったら、来るものが、来るものとか、影響の受け度合いが変わりますからね。だから、それが病気になったって、がんだったってね、ああ、うん、それがどうしたぐらいに思うわけよ、別に。そうね。いや、だから、死ぬっていうこと、皆さんね、なんでか知らんけど、前も死ぬっていう話大好きなんやけど、うん、この事実を予測しなさすぎるんですよ。ああ。でか分からんけど。わかる？わかりますわかります。私は死なないと思ってるみたいな人っておったりするわけよな。はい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 、はい。100% 確実なことを。違う？確かにね。だから、うん、1日ね、1日1時間だけでいいわ。
今日の話はね、1日1時間でいいんでね、必ず自分は死ぬんだっていうことから、いろいろ考えてみたら面白いよ。うん、内観するっていうこと、自分のうち。やっぱり死というのが、やっぱり死から始まるからってことですね。あ、僕はもう全部話は死から始まってますと。やっぱり死だね。やっぱり死ぬという根本から見えてくる世界が変わっていく。いや、180度変わるんやって、逆やからだって。だから、生ってあるでしょ、生まれる。うん、生がありゃ死はセットなんですって。でもみんな生の方しか見ないんですよ。これね、多分見たくないんやと思うな。見たくないし、知りたくないっていうか。もう、4回、5回も死んでるまっちゃんですからね。認めたくないっていうことですよ。認めたくない。でもね、これ認めるっていうことが一番ね、僕、今日のテーマの最後の人生の幸せやと思うよ。今日話で締めてんだ、やっぱりやるな、おつさんみたいな、おっさんやったな、みたいな。見てると思う、おお、締めたな。いや、もう、まっちゃんおもろいわ、やっぱり。まっちゃんやっぱりだからね、セミナー講師あるんだって、本当に。ちゃんと締めたな、おっさん。だ台本ないっすよ、これ。収録に台本ないのに、テーマ、ポンって僕投げて、ちゃんと打ってるんですもん。マジかよって毎回思いますよ、それ、本当に。だから毎回、どの話を投げられても、どのネタを投げられても、まあ、俗っぽいやつは別やね。経済的なやつ、うんうんうん。どのネタを投げられても、死から僕の話全部始まってるんですよ。だから、よくだからできますよね。死とは何かっていうのをね、本書けますから、それ書きましょうね、本当にね。死っていう本書こうか、死。うん、で、その死っていう本は、ひらがな。死ぬことの意味っていう本は、ちょっとぜひ書きたいね。だから意味ないって。意味だって、なんて意味ないって。意味ない以上で終わるから。いや、意味ない以上、それ答えなんだけど、それが死という部分は、やっぱり経験してないと分かんないから。まっちゃんは本当に死んでんだよ、一回、本当に。まっちゃん自身は。だからね、今日のもう一回言うけど、うん、1時間でいいんでね、うん、ご自宅とかじゃない、お風呂入ってる時とかな、うん、お風呂、うん。お風呂入ってる時とか、うん、まあ、なんでも要は車運転してる時のぼやーっと考えてる時とかってあるやん。うん、変な音楽聞くよりな、死ぬっていう事実を、から始めてみるってことです。だから、みんなね、自分の人生って生まれたとこから始めてるんですよ。はい、生まれたとこから今、これだけ大きくなってますとか、はい、生まれた時からもう50、俺やったら55歳、44歳かな、なりましたって思った自分が言うんですけど、逆から見たら全然物事見える角度。いやー、おもろいな。やっぱりな、まっちゃん。やっぱりまっちゃんのすごいところ、そこっすはやっぱり、その死を何度も経験するところが発言に思いがすごいもん。やっぱり。いや、でも俺みたいに真似して死にに行こうとかせんといて。いや、それは、それはだって偶然じゃないです。単純にまっちゃんは好きなことで、それで偶然が重なって、それ経験できてるわけで、だからわざわざ行くつもりはないんですけど、ただ、その、やっぱり思考がやっぱりそれですわ、ほんま。で、さっきのね、俗っぽいところの話ももう一個触れとくけど、そのさっきの不動産とかな、まあその、俗っぽい方のね、商売的な方の話もね、この死から始まってくると、はい、そんな明日やりますとか明後日やりますとか来年やりますって話がなくなってくるって分かる？もう今になるんですよ。今、死から見つめてるから。あ、今やるしかないってこと？今しかないわけ。あ、今やるって、あ、そういうことね。はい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 。分かる。なんかね、僕ね、それね、思ってない。僕の頭の中は意識がずっと生き続けるって頭にないわけよ。はいはいはい。明日死ぬかも分からんっていつも思ってるってことなんで。ああ、そっか。今やるしかない。ああ、そういうことね。はいはいはい。なるほどね。で、その明日やるしかない。いや、今、明日死ぬかもわからんっていうのが毎日続いてるだけみたいな。ああ、だから明日や、ああ、そっかそっか。ああ、なるほど。理解した。ああ、夜寝るとき今日も生きててよかった、みたいな。ああ、生きてて神様に感謝みたいなね。そういうことだよね。いや、神様に感謝はせえけど。いや今日も生きてたのね、私、みたいな。あ、いや、やっぱり死から来るっていうのはやっぱり強いな。多分やっぱり最後にさっきこのおっさん、やっぱおかしいおっさんやって出た。いや、もう、まあ、ただ死という本を販売するかもしれませんね。99万円でね。
でもね、もう毎回毎回の話になるんですけどね、これがね、一番人生を幸せにする秘訣やと僕は思ってるわ。やっぱり死については抹茶にぜひ語ってほしいわ。ある意味言い方悪い言い方するんで、最後は。はい、バーンどうバーぞ、ンっどうぞ、どうて。ぞ、どうぞ。死ぬってこと考えたら全部幸せなんで、みたいな。ああ、やっぱり人間って死を 経わ験かっしてる人った。てなかなかいないもんな。わかった。死ぬ、お前死ぬんか、どっちやって言われたら、いや、こっちしときますって何でもありやん、もなるほど。死ぬかやるかってやるしかないよう。な。いや、やるというよりは、裸で山ん中寝とけって言われても、ああ、そっち行きます、みたいな。あ、まあ、なるよね。こああ、れだけでも、なここる。へ一年でも一週間かかるから、まだそっちの方がいいわ、みたいな。一週間生きれるし、みたいな。わ かる？人間って分かります。言ってる、究極のな。やっぱおもろいよ。やっぱりそこだよな。そこですよ。そこだよね、やっぱりね。だから、死なない人がおるんであれば別ですよ、話は全然。必ず死ぬんで、みんな。まっちゃんの根本的は死から入ってきてるから、死ぬよりかはね、すごくさあ、皆さん、常合理識的がな。違いますよ、みたいな。その死についてのこともぜひコメントでね、残してほしいのと、ちょっと今面白いことが浮かんだんで、それはやりますわ、本当に。これもある意味書き換え、この書き換え簡単なんですよ。これは誰でもだから、すこれぐ。は、でもこれで、これは絶対おもろいよね、死っていう部分に関しては。だって、ほとんどの人が死を経験してないからね、確かに。で、俺も死にかけただけで死んでないいや、から、死戻っにてきかてけないることかの経験って今の子たちってないし、今ら。あ生きてる人たちもないから、そもそるも、やろ。あるやろ。いや、あるとは思うかもしれないけど、その死にかけるっていう、なんだろう、本当の体験や死ぬ寸前の体験って、まあ確かに震災が起こるとかって時はあるかもしれないけど、それ以外はあるかっていうと、交通事故くらいしかないっすよ。だから、やっぱりね、病気か。人ってね、言い方悪いけどね、よっぽどひどい目に遭わんとね、なかなか改心できへんのよ、これ。そう、それは分かった。僕もその傲慢すぎるなっていまだに思いますからね。あ、ダメだ。僕、全然関心できてねえや、やっぱりと思って。もうここが究極の選択なるんでね、やっぱり。心は死んだことありますけど、そんなのどうでもいいじゃんと思っちゃいますもん。そんそうでしなの、ょ？心が死ぬってことはどうでもいいと思います、やっぱり。で、死ぬっていうところから全部が初めて考えていくとね、ほぼほぼ全部どうでもいいことなんですよ。いや、でも、ただね、まっちゃんとの、ね、すごい理解できるのは、やっぱり僕も一回しん、なんか心は死んでるから、だからこそ見えるんだろうなとは思いますけどね。誰が私のことどう思ってるとかな、あの社長のこと言ってるのかな、上司がどうやるかな、もうどうでもいい話になろうよ。すごくで、たそめれをにさなるらに話だ。な、またいつもの通りの話だけど、宇宙まで視野がー広げていくやんか。もうほんまくだらん話になるわけ、これ。もうやっ確かてにんだろ、やっね、もうと。金融の話もそうですけど、本当に死を考えるんだったらとても良くない話ですよ、そん分かなの。ってきたよ。分かってきた。だからね、本当に幸せになる方法って、やっぱこんな感じなんですよ。なって精き神た的なね。幸せってね。だから、さっき言った騙す騙されるの話じゃないけど、今言ったような感じになっていくと、私を騙していただけませんかみたいな言い方になってくる。面白いから。こう、騙したのかって言ってんねん、来てんねんけど、騙していただけませんか。向こうはなんか必死だからね、すごくね。騙してく、お願いですから騙してくださいって言ったら、はい、騙しましょう、みたいな。いや、おもろいわ。いろんな営業さんも来ますもんね、確かに。わ かった？ OK、わかりました。死というものをちゃんと1時間に1回向き合っていたら人生変わるんじゃないですかってぐらいですね。一日一時間やったら、一年やったらもう、そんな変な瞑想する必要もないんで、これ瞑想ですから、ほぼ。瞑想しなさとかよく言う、あ、瞑想の必要もないですよ、こんな。だから常に死について向き合えばいいですよ。そう。それだけ私だと思はいま必す。ず死ぬと。人は必ず死ぬから、それについて逆算して、今日何をするかっていうのを決めた方が、人は行動しますよねって話ですで、よ。それがちょっとね、もっと分かるようになっていくと、明日死ぬかも分からんっていつも思うようになってくるんで、そうすると、今日ね、やりたいこと、べきことをやるってもうことそうです。やってまおうみたいな。そういうことですね。OK そね。れが、また今日も生きてましたってが続く。まあそんな感じそんなで。感じで、ちょうど1時間経ちましたので、今日は終わりたいと思いますので、あなんりかがとうご今ざい日は愛ちまゃんす。ハッピーそうやな。いや、なんかすごくね、心がね、軽くなりますわ。軽くなった？ 軽くなりましたわ。今回はちょっとコメントいただきたいな、これ。でもね、だいぶ心は楽ですよ。これ分かりやすいと思います。死とね、幸せっていう関連性っていうのは本当に分かりやすいから、俗にはすごく、たまりましたよ。今回はちょっとコメントいただきたいな、僕の次のパワーアップのために、みたいな。そうですいね。や、あぜげひてぜみてひ、たら、次ぜは。ひぜひよろしくお願いしますということで。はい、じゃあ、今コ日はメン終わトりおま待すちので、しありがとうございました。ます。はい、ありがとう。